いやー、増田さん、始まりました。ついに、はい、ファイナリー。ファイナリーレペゼンローカル100年ソング、でなんか略して、R100 って呼んでいきましょうと。いいですよね。最高ですね。なんかキャッチーですよね。さあということで、第1回目のゲスト、ビッグなビッグもビッグです。超大物芸人さん、来ていただいております。もう本当ちょっと緊張するんですけど。大物です。声似てない。声が似てないんですけど。顔マックスで。ちょっとやめてもらいます。そんな大げさな。これでもすごい番組ですよね。すごいんですよ。だって今から話して、僕の考えてたこととかいろいろ聞いて曲作ってくれるでしょ。そうなんですよ。やめるんやったら今だって。じゃあね、ちょっとじゃあやめさせて。一人やめます。一人。ということでちょっと曲作りのために3つのテーマご用意しておりまして、1つずつちょっと伺っていきたいなと。まずはちょっと曲のテーマ、根幹となるレペゼンマインド、こちらを聞いていきたいなと思うわけです。木下さんが100年先まで残したいレペゼンマインド、何でしょうか。やめたら終わり。ちょっとこれはね、今もう書かれてますか。ごめんなさい、まあちょっと鍵括弧しか書いてない。なんじゃそれと思う。やめたら。いやいや大事なことじゃないですか。まあ僕の松竹芸能の大好きな先輩のもちろん鶴瓶師匠もトップでいらっしゃるんですけども、鶴瓶師匠がお父さんなら兄貴的存在森脇健児さん。森脇健児さん。のラジオで見学とか毎週させてもらって TKO は始まったんですけど。その森脇健児さんが出会った頃からいまだに27年間僕たちに言ってくれる言葉がこの「やめたら終わり」という言葉なんですよ。僕ら東京進出実は5回目でして、僕ら大阪に住んでて東京に勝負しに行ったん、言うたら4回敗れてるんですよ。最後だけ1年やってあかんかったらやめようっつって出てきたんですよ。ほんでもうなんかやるだけやって終わったらもう悔いないよななんて言うて、でなんかこうがむしゃらにやってたら、たまたま「レッドカーペット」って番組が始まりまして、そこで出させてもらった時にちょっとわーっとなって、芸能人の方に呼んでもらって番組みたいなんでちょって増えていった感じですね。レッドカーペットがやっぱ当たった。もう間違いないですね。で2回目の東京進出の時にカメラさんと仲良くなって話してたんですよ。僕東京で仕事したいんですよ。でカメラさんも実は俺制作で演出やりたいんだよねみたいな、お互い夢持って頑張りましょうねって言ってレッドカーペットのオーディションやったんですけど、オーディション行った時に真ん中に座ってたのがそのカメラさんやったんですよ。ちゃんと制作の演出されてるんですよ。お互い夢諦めへんもん同士がそのレッドカーペットのオーディション会場で会うことになるんですね。鳥肌。ほんでもう嬉しくてすごいいい空気の中でネタができたんで、その俺オーディション通ったんですよ。なるほど。これだからやめてたら多分もちろん出会ってないし、やめなくてよかったなって思えた瞬間の一つでしたね。神降りましたね。降りました本当に。でもやめたいなって思う瞬間ってきっと多くあるはず。ありましたね。でもね、正直結婚もしてお金ないから東京にたまに来る仕事の時の東京の新幹線のチケットを換金してお金にして、それ嫁に渡して、じゃあ東京どうやって来んねん、ヒッチハイクで来てましたから。すげえ。マジですか。はい、もうベタに初めてやりましたこうやって。やっぱこうやってやるんですね。いや1回目のこれ結構緊張しますよ。ほんまに止まんのかなこれ。
いやだからやっぱりこうまでしてなんでお金ないのにやめへんのっていうのは、僕らって、大阪でもずっと舞台をやってたんですよ。でコントライブとかもずっとやってましたし、そこではね受けてたんですよ。でもちろん増田岡田が売れていく、アメリカザリガニ売れ、安田大サーカス売れていく、僕らの仲間が周りでブワー売れていってる中で、僕らだけ売れてない。でもライブやるとしっかりとみんな受けてる、で僕の中で光がある。辞める理由がなんかないんちゃうのみたいな。なるほどなるほど。根拠のない自信という。それ大事ですよね。その言葉いいですよね。根拠のない自信がある時ってすごいいい結果が出ることが多いような気がしますよね。いい言葉いただきましたね。ですか？全然書いてないですよ。大丈夫、入ってますから入ってますからこっち側から入って結構薄いですよ。後で V くださいよ。2人に見せてくださいよ、ちゃんと V を。うちの娘が18歳で、この4月に就職入ったんです、OL、彼女のインスタのストーリー見てると辞めたいとかいっぱい書いてるんですよ。若い子はね。はい、そこ結構本音じゃないですか、インスタのストーリーで書くことだって。それを見てて、いやもう辞めたら終わりやでみたいなことも伝えたいんですけど、辞めることも僕はね一つのスタートやとも思ってるんです、実は。とはいえいろんな選択肢も見せてあげたいなとは思うんです。でもいいじゃないですか、娘さんに聞かせられるような今の話だと思うんで、逆にそれを娘曲にするとね、言葉やったら入ってこへん親父の声も、そうです、全く入ってこないと。知らないでしょ、関係性知らないでしょ。娘とお父さんの関係はそうじゃない。大体そうか。大体どこの家もそうです。娘さんのお話も出たので、今度はちょっとパーソナル、ちょっとこちら聞いていきたいなと。お笑いを始めたきっかけとかって例えば何だったんですか？大阪ってやっぱ一番モテるのは足速いやつでも勉強できるやつでも顔男前でもなくておもろいやつなんです。クラスで一番おもろいやつ。おもろいやつ、すごいフラチなモテたいという気持ちが10代後半にちょうどお笑い芸人一番いいんちゃうのっていうので、相方とそれディスコ従業員で僕、そんなことあったんですか？ディスコ従業員、高校辞めてディスコ従業員になって、次ホストになって、ホストになったでいろいろバイトも経て、なんかこう刺激がずっと欲しくて、そんな中相方が松竹っていうのがあるでって言ったのがきっかけですかね。もうそんな中で、TKO さんの芸風のベースなんかコントっていう、それはどういう理由というか？もともとコントを始めたのは当時漫才師、僕らの横並びで一番トップ面白かった千原兄弟、ジャリズム、メッセンジャーとかいっぱいおる中でみんなコント面白いで、増田岡田漫才面白い、じゃあないことなんやろうと思って、僕らねショートコントの前にラップ歌ってたんですよ。ラップをそれ見たいですね。僕がこうヒューマンビートボックスが「ズッチャーチュクチュクチュッチャー」僕たち2人は TKO、 お前は木本であなたは木下、今日は楽しいショートコントいっぱいいっぱいやりますせ、そこのあなたもそこのお前もお腹を抱えてはははっていうのやってる。楽しくないですか？変な意味での鳥肌が25年前に25年前にいろんな鳥肌をお送りします。いやほんとこれを作ってほんだらこいつらなんなんやろって見てくれるんですよっていうのが最初の入り口で、ないとこ狙ってましたね。ある程度こう、みんな集中してくれてから、僕ら芝居やりたかったんでそっちの方向に行けるようなものを作ろういうので芝居コントを始めましたね。お笑い以外に例えば続けてることってあります？でもずっと続けてるのは今着させてもらってるこの自分のブランド出させてもらったんですよ、ブッカ44という。これはずっとブログで自分の私服を4年ぐらいかぶらず毎日
更新してたんですよ。すごい。っていうのをずーっとやってたら WeGo っていう古着屋の会社社長さんが「服好きなんやな」と。ほんで大きい、普通の服のブランドやってもライバルいっぱいおるけどライバルいないところ行こう言って体のサイズが大きい、ぶっかぶかの服を作ろうっていうんでブッカっていうブランドを出させてもらったっていうのは多分ずっとやり続けてきて服のこと好きやったんでこのお話いただいたんやろなとは思います。ご縁ですね。そうですね。でもこれもやめてたらもちろん出会わなかったお話やなとは思いますね。最後にですね、曲のイメージをちょっと伺っていきたいなと。僕ね今回このお話いただいた時に、じゃあどんな感じの曲なんかっていうのはもちろんお二人がね今日のイメージで作っていただくんですけども本番前に聴く曲とか、上がるやつよく言うじゃないですか、羽生結弦君はワンオク聴いてるとか、高橋尚子さんはこれ聴きながら走ってるとか、ちょっとそんなイメージのこう上がっていくよし今から本番やぞみたいな、ネガティブなりやすいところも正直あったりするので不安症やし。そうなんだ。今ちょっと面白い一面が見えましたね。いやだから羨ましいんですよ。なんか何にもないでしょ。いやちょっと待ってくださいよ。芸人みたいな言い方。いやほんまになんで。普段どんな音楽聴いてるんですか。僕はそれこそ先週は小袋のライブに行ってきました。サザンとかもよく聞きますし。こんな曲になるといいなみたいなイメージに近い曲とかってあります？既存曲で。それこそサザンで言うと「希望の轍」とかあれもう前奏でガンと上がるんですよ。つかみってやつですね。つかみが最高ですね。かかった瞬間に横断歩道を渡るおじいちゃんを見てるだけでそのおじいちゃんのストーリーがドラマが勝手に曲と合わさって見えてくる瞬間が僕大好きですね。いやそれはやっぱいい曲の一番よくありがちで曲を聴いただけで絵が思い浮かべられるっていうのはやっぱいい曲だっていう証だと思うんですよね。そうですか。その木下さんのレペゼンマインドを人に伝えるっていう意味で言うとどんな人に聞いてもらいたいとかって、これでもさきさんもさっきおっしゃってくれましたけど娘に聞いてもらったらどうなんねやろうっていう今このタイミングで聞いてどう心動かされるのかなっていうのは興味ありますね。でもやりたいことが見つからない子って多いじゃないですか。今ね。そうですよね。確かに僕はいろいろやめてきましたからある意味。いろいろやめてきたからこそ言えることがある。やめないことも見つけれたんですよね。でも僕はやっぱりちょっと一つの目標もそうですし自分の中の第一章でもそうですしなんかどっか胸張ってできるもんがないとなんとなく思んないからやめるっていうのはまあ多分それは次もそうなるでっていう。そうですね。妥協癖がついちゃう。そうですね。すごい曲なんだ。びっくりしましたね。こんな爽やかな二人が作ったんですか本当に。自分の話ですけど曲に乗せると自分の話でもこんな感動するんやなっていうのが正直なところです。それではお聴きください。一筋の光。僕たち2人は TKO お前は着物であなたは木下今日は楽しいショートコントをいっぱいいっぱいやりますねそこのあなたもそこのお前もお腹を抱えてますイエーイモテたいモテたいそんな気持ちから始まったレベゼンなりはおもろいやつはクラスのヒーローには新リード芸人への夢もちろん簡単じゃなかった相方と喧嘩もしたその度絆深まった羽ばたいていくライバルたちテレビで見るライバルたち大丈夫か模索の日々根拠はないけど自信があった東京5度目のチャレンジ自分に手繰り寄せる風プロで舞い降りた師匠のフェイスこれにかけた最後のページ
スノーボードで夢と感動っていうふうなものを見せてきました。楽しんでもらえるような自分になりたい。その瞬間すべてが It's Showtime。君の架け橋になるために。やめたら終わりや